この俺に歯を突き立てるは己の勇気か、はたまた無知なるゆえか。俺の野望ゆえ、そして親友との約束のためだ。三刀流奥義。背中の傷は剣士の恥だ。見事。兄貴、ルフィ、俺が世界一の剣豪にくらいならないとお前が困るんだよな。俺はもう二度と負けねえから。あいつに勝って大剣豪になる日まで絶対にもう俺は負けねえ。文句あるか、海賊王。馬鹿げた夢はお互い様だ。俺は俺の目的オールブルーのために、お前の船のコック俺が引き受ける。サンジ、風邪ひくなよ。この子は一生忘れません。バカ野郎どもが、男は黙って別れるもんだぞ。今この瞬間からこの村、いやこの島を俺の支配下とする。あいつらに気づかれぬうちにこの島を出ろ。海を渡って逃げるんじゃ。他に3人とも助かる道はない。町が誰が私の分だって言った。その10万は2人の娘の分、私のは足りないよ。私家族がいないなんて言えないよ。たとえ命を落としても。そりゃ確かに血のつながりはないけどさ、あいつらは私の子でしょ。くだらねえ愛に死ねえ。野次子、ナミ。大好き。いつでも笑ってられる強さを忘れないで。ベルベルさー。
辛いよ。平気、あいつの顔見たって私笑っててやる。もう泣かないって決めた。一人で戦うって決めたの。もういいんだ。我々の命を一人で背負ってよくここまで戦ってくれた。お前にとってあの一面に入ることは身を切られるより辛かったろうに。よく戦った。ケンさん、行かせない。やめてよみんな。もうあいつらに傷つけられる人を見たくないの。死ぬんだよ。知っている。勝てずとも俺たちの意地を見せてやる。一人だけいたんだよ、心を開いた男が。ごめんね、大事な本なくしちゃった。薬、生きてよドクター。医者になりたいんだよ。図鑑のところは猛毒の印だ。嘘だ。嘘じゃない。覚えときな。この世に万病に効く薬なんてありゃしないんだ。だから医者がいるんだよ。優しいだけじゃ人は救えない。救いたきゃそれなりの知識と医術を身につけな。腕がなけりゃ誰一人救えないんだよ。安心しろチョッパー、お前のキノコじゃ俺は死なねえ。まったくいい人生だった。医者を、医者を教えてください。お願いします。俺に医者を。俺が万能薬になるんだ。何でも治せる医者になるんだ。国だって治せる医者になるんだ。
これから何が起こっても左腕のこれが仲間の印だ。もうあんなのは俺の船じゃねえ。どんな船でも作り出すことに善も悪もねえんだ、トムさん。俺はもう船なんか作りたくねえ。本当に大切な人たちを傷つけた船を俺は愛せねえ。だけどトムさん、俺の目標はやっぱりあんただから。生み出した船が誰を傷つけようと世界を滅ぼそうとも、海の親だけはそいつを愛さなくちゃならねえ。生み出した者がそいつを否定しちゃならねえ。船を責めるな。作った船に男はどんと胸を張れ。ロビン、死ぬとかなんとか何言っても構わねえからよ。そういうことはお前、俺たちのそばで言え。私には海をどんなに進んでも振り払えない巨大な敵がいる。もう二度もあなたたちを巻き込んだ。これが永遠に続けば、どんなに気のいいあなたたちだっていつか重荷に思う。いつか私を裏切って捨てるに決まってる。それが一番怖いの。いつか落とす命なら私は今ここで死にたい。あんたの罪は生きてることさ。世界の壊滅を目論んだ大原の悪魔たちの生き残りだそうだ。商品の額を見ろ。ロビンはどこだ。あいつを引き渡せ。生きてちゃいけねえ悪魔の子なんだ。ロビンの敵はよくわかった。あとは俺たちに任せろ。全世界を敵に回して生きられると思うなよ。望むところだ。ロビン、まだ前の口から聞いてね。行きたいと言え。生きたい。私も一緒に海へ連れてった。今までずっと一緒に海を旅してきた。どんな波も戦いも一緒に切り抜けてきた大事な仲間を、お前はこんなとこで見殺しにする気か。メリー号の見切りをつけるんなら俺にもそうしろよ。俺と決闘しろ。お前が俺に勝てるわけねえだろうが。ウソップはいなくてよかったかもな。あいつがこんなの耐えられるわけがねえ。決別の時は来る。男の別れだ。涙の一つもあってはいけない。ごめんね、ずっと一緒に冒険したかった。メリー、だけど僕は幸せだった。今まで大切にしてくれてどうもありがとう。僕は本当に幸せだった。君たちがいたから。
どうせ死ぬなら楽しい方がいい。歌いませんか？こうして見るとつくづく似てんな。ブルックの頭はまるでラブーンだぜ。よ、兄弟。ラブーン、俺たちは必ず世界を一周してここへ戻る。待ってろよ。勝手な約束をして声も届かぬ遠い空から。死んでごめんじゃないでしょうに。男が一度必ず帰ると言ったのだから。届けます、必ず。この歌を今日か明日かと、あの岬で我々を待つ我らの仲間ラブーンに。ラブーン、お前が50年もの間そこで待っててくれていたのなら、あと1、2年だけ辛抱してくれませんか？同志たちを何百人と置き去りにしてきた。また戻ってマゼランと戦うか。さらに犠牲者は増える。時間も失う。誰かが残らねばこの門は開けられなかったんじゃ。あっちが開けるわ、正義の門。お前さん、その後どうするつもりじゃ。それ聞くの野暮じゃない。坊ちゃん、閉まる。俺たち行くよ。ありがとう麦茶。坊ちゃん、麦茶、必ず兄貴救ってこいよ。坊ちゃん、残す言葉はあるか。ほんの、オカマ畑でまた会おう。白ひげ海賊団とエースは助かる。すでに戦国と話はついてる。そうだろう。どれだけロジャーを恨んでるか知ってるはずだ。だったら一言言ってくれりゃよかった。エースはロジャーの息子で、あんたはエースを次期海賊王にしたいと思ってると。エースがロジャーの息子だってのは事実。そのことに最も動揺する男を振り回した。奴らの作戦が俺たちの一枚上を行ったんだ。仮にも親に刃物を突き立てるとは、とんでもねえバカ息子だ。バカな息子をそれでも愛そう。仲良くやんな。決してエースだけが特別じゃねえ。みんな俺の家族だぜ。俺の言うこともろくに聞かねえで無茶ばっかりしやがって。白ひげは所詮
千の時代の敗北者じゃけ。取り消せよ今の言葉。あの日誓い合った通り、俺の人生には悔いはない。嘘だ、嘘つけ。嘘じゃねえ。俺が本当に欲しかったものはどうやら名声なんかじゃなかったんだ。俺は生まれてきてもよかったのか。欲しかったのはその答えだった。鬼の血を引くこの俺を愛してくれてありがとう。どうしたんだよお前。わかんない、悲しい。ここで海兵を食い止めろ。一人でも多くの仲間を逃がすんだ。そうはさせん。ただの一人も逃がしませんぞ。逃げろ。海賊殿を追い込め。最後の一人まで叩き潰せ。全てを壊し飲み込んでやる。ゼハハハ。ええかお前ら、海賊という悪を許すな。そこまでだ。やめましょうよ。なんだあいつ。目的はもう果たしてるのに、誠意のない海賊を追いかけ、やめられる戦いに欲をかいて、今手当てすれば助かる兵士を見捨てて、その上にまだ犠牲者を増やすなんて、命がもったいない。ダメだ、死ぬ。だけど僕は言ったんだ、言いたいことを。悔いはない。よくやった、若い海兵。お前が命を懸けて生み出した勇気ある数秒は、良くか悪くか、たった今世界の運命を大きく変えた。夢じゃねえんだろう。エースは死んだんだろう。くそー、俺は弱い、何一つ守れねえ。今は辛かろうがルフィ、それらを押し殺せ。失ったものばかり数えるな。ないものはない。お前にまだ残っておるものは何じゃ。
仲間がいるよ。僕には仲間がいる。すぐ会いて、あいつらに会いてよ。